日々の料理に欠かせないニンニク。長期保存したいときはニンニク麹にするのもいいけど、もっと手軽にできるのがこの塩ニンニク。酒と塩につけておくだけで半年間保存できる。つけ液の方にもニンニクの香りが染み出しているので、お肉の下味をつけたいときや少しだけニンニクの香りをつけたいときに便利。ニンニクは薄皮を剥いておく。ニンニクの香りの元でもあるアリシン。アリシンには癌や血栓を予防する効果があったり、豚肉などのビタミン B1 を含む食材と一緒に摂取することでスタミナ回復に効果を発揮してくれる。皮を剥き終えたら流水でよく洗って、キッチンペーパーで水分をよく拭き取っておく。熱湯やアルコールで消毒した清潔な保存瓶に入れる。この時、ニンニクの重さも一緒に測っておく。ニンニクの重さの2倍量のお酒と 20% 分の塩を入れて、塩が溶けるまでかき混ぜる。あとは直射日光の当たらない場所で2週間置いたら完成。ガスが出るので数日おきに瓶の蓋を開けてガス抜きをする。2週間経ったらあとは冷蔵庫で保存。半年を目安に使い切る。2週間後、ニンニク中に含まれる鉄分と辛味成分が空気に触れることで酸化して結合し、緑色に変色するけど自然な現象なので問題なく食べられる。今日はこの塩ニンニクを使って夜ご飯を作る。まずは冬瓜を使った和風ポトフ。冬瓜の代わりにカブや大根で作るのもおすすめ。冬まで長持ちすることから名前が付けられたという冬瓜。味に癖がないので子供でも食べやすく、和洋問わずどんな料理にも合わせられる。まずは中心部分の種と綿を取り除く。皮が硬いので皮は包丁ではなくピーラーで剥く。薄く剥くことでうっすらと緑色が残ってきれいに仕上がる。皮を剥いた翡翠色の部分に包丁で十字に切り込みを入れると味がよく染みておいしい。一口大に切って水とコンソメと一緒に鍋に入れる。柔らかくなるまで弱火で7分ほど煮る。冬瓜が柔らかくなってきたら、舞茸、ソーセージ、塩ニンニクの漬け液を入れて一煮立ちしたら完成。続いてブロッコリーをクタクタになるまで煮たシラスとブロッコリーのパスタ。ブロッコリーは一房ごとに切り離して、芯は5センチの長さに薄切りにしておく。煮立ったお湯にブロッコリーとパスタを加えて、パスタがお湯に浸かったら蓋をする。時々蓋を開けてパスタの麺がくっつかないようにほぐしてあげる。
蓋を開けて水気を飛ばして、オリーブオイル、塩ニンニクの漬け液、シラスを加えて塩コショウで味を調節したら完成。ニンニクは身ではなく漬け液を使うことで程よく優しい香りに仕上がる。クタクタになるまで煮込んだブロッコリーは青臭さが抜けてソースのようになってパスタによく絡む。シラスの塩気とほのかなニンニクの香りが効いた優しい味。透き通る淡い緑の冬瓜にニンニクの香り、柔らかく煮えた冬瓜にソーセージとキノコの旨味がじわっと染み込んでいる。お皿に盛り付けていただきます。Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you're worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know.